ですよね。なるほど、はい、2ボール1ストライクです。阿部のサインにうなずきました前田健太。外のスライダー振らせました。これが51球目、あるいはその本番の球数なども多少想定しながらということも東尾コーチが話していましたが、ただ他のピッチャーとの兼ね合いもあるので、まあ、今日はこのサイニング前後かなという話でした。ここはファーストベース空いてますね。きっちりストライクがボールになる変化球で打ち取ってもらいたいですね、はい、逆に来ましたがボールです、はい、力むとあそこへ抜けるんですよね。スリーボールツーストライク、ツーアウトランナー二塁三塁。普段通りブルペンで投げてるように投げ切れるかどうかですね。はい、はい、侍ジャパンの首脳陣、前田うなずいて6球目打ちました。レフトへいい当たり、レフトが下がる、見送った、入りました。逆転のスリーランホームラン、昨日2安打のルーク・ヒューズ。前田健太フルカウントからの6球目、ヒューズに捉えられました。3回の裏オーストラリア逆転、3対2になりました。天井を見上げた前田です。最後は桑田さんスライダー、そうですね、一番飛ぶところに行ってしまいましたね。外国人選手が好きな高さコースですよね。桑田さんはそのボールになる球でいいんだと。そうですね、ですからその辺がまあ試合感とか今の